マスクでのうつ病に気をつけようということでお話ししていきます。マスク、つけていることによって、うつ病になってしまうリスクってあるんですよ。でもコロナウイルスの感染予防のためにマスクはしなくてはいけない。ではそのうつ病になってしまうメカニズムとその対策ご紹介いたします。マスク着用でなぜうつになりやすいかというと、マスクをしていることにより酸素を吸う量、吸入量ですね、酸素が入ってくる量が必然的に少なくなってしまいます。それが原因の一つ。そして二つ目のこの原因がかなり大きくなってくるんですけども、顔の筋肉の動きの低下です。マスクしています。そうすると顔の筋肉ってどうしても動きが少なくなります。動きが少なくてコミュニケーションが取れてしまうからです。顔は心の鏡と言われております。それだけ、脳っていうのは顔の筋肉と密接な関係にあります。ところがマスクをしていると会話していても顔の筋肉を使わなくて済みます。マスクしていることによって。そうなってくるとあなたの感情表現が低下してしまうんですよ。そうしなくても表現しなくても伝わってしまうんで、会話で。そうなってくると結果脳の活性、脳の機能が若干落ちてしまいます。脳の機能が活性化が落ちてしまったことによって低下してしまって結果うつになってしまうということになります。ですからその対策としてあなたにやっていただきたいのは、マスクを必要以上につけすぎない、外せる時間があったら外してしまうっていうこと。そしてマスクの下でも表情を作る意識をもう持ってください。あとはマスクをトイレとかで外した時に自分でスマイルって顔を作るようにしてみたりするのも大事になります。ですから、顔の筋肉すごく脳に影響を出しますから、マスクをしてる時もしっかり表情を作る意識、会話の中でもマスクしながら会話でもご自分の中で感情表現を出すように、もう表情をね、顔の筋肉をフル活用してコミュニケーションを取るようにしてみてください。ということでですね、マスクでのうつ病に対して、お話ししました。ぜひぜひマスクをする期間ってこれからまだまだねあると思いますけども、外す時間を取るというのと、顔の筋肉意識してコミュニケーションを図ってみてください。ということで今回も動画を最後までご覧いただき誠にありがとうございました。